ただ特にこの最初の2つはですね、後世の人たちがですね、あら同時代やその少し後の人たち、ね、紀元後1世紀のプルタルコスに至るまでの人たちがアルキメデスという人にどういうイメージを持っていたかということを非常に雄弁に物語っています、ね、どちらもですね、数学に没頭すると、ね、で問題に没頭すると他のことを考えられなくなってしまうというですね、そういうイメージを表しているわけですね。まあ、そのイメージが正しいかというのもなかなか難しい問題なんですけど、アルキメデスがその後どう思われたかということに関しては非常に雄弁な資料だと思います。でこの技術者プラス数学者とこ行きますと、アルキメデスの活動は逸話として伝わっているエンジニアとしての活動、船を作った、それも非常に巨大な船を作ったという話があります、ね、あるいはいろんな機械を作ったと、ね、ね、プラネタリウムなものようなものを作ったとかですね、いろんな話があります。そして武器製作っていうのは、特に武器といっても持ち運びできる武器というよりは、その主落斎の防衛のために投石機であるとか、あれ船を吊り上げるクレーンとか、そういうものを作ったというのは、これは大体アルキメデス自身の例えば設計図とかですね、アルキメデスのがその時例えば船を作る時、監督した時のです、記録とかそういうのが残ってるわけではありませんね、それ全部逸話としてアルキメデスはこんなことをしたんだって話だけが伝わっています。でもう一つ伝わっているのは機械学と機械学の著作です。機械学ってのもお分かりの通り、アルキメデスの機械学はほとんどですね、今でいう面積体積の決定です、球の体積とかね、そういうもんです。で機械学って言葉が分かりにくいんですが、まあ、メカニックスっていう英語を訳しただけなんですけれど、この下に説明してきました、例えば天秤の釣り合いとか物体の重心とか、まあ、あるいは水に物が浮かぶ時に、ね、どのぐらい例えば沈んでどのぐらい浮かぶかとか、そういったことを理論的に考察する議論です、ね、だから直接ですね、投石機を作るとかですね、例えば船を動かす大きい船を、まあ、引き上げるためにウィンチを使ってですね、滑車とかなんかを利用するとかいうことと関係はあるけれど、機械そのものについて語るものではありません、ね、まあ、だから今で言うと力学とか生力学とかそういった物理学の一分野になるんだと思います。で技術者アルキメデスのですね、伝承としてはですね、ヒエロンがシラコスヤ号というですね、とっても大きい船を作らせたと。でそれを監督したのがですね、アルキメデスであると。でしかもアルキメデスはその船をですね、でどのぐらいの大きさだったかっていうとですね諸説ありまして、なんで諸説あるかというと、船の大きさはどこにも書いてないんです。ただ積み荷がこれこれだったという話が残っている。その積み荷を単純に足していくと、3700トンぐらいになる、ね、3700トンの積み荷を積める船や船自体の重さもあるから、全部で例えば7000、8000トンになるだろうと。そうすると長さで150メーターとかいう船を想定せざるを得ないと。でそんな船、木造船ですから作れたのかとかですね、その船のために当然部品が全部比例して大きくなるわけですね。まあ帆船だったでしょうから、帆とか、ね、あるいは怒りとか、ね、そういったものが本当に可能だったのかということで非常に疑問があると。そこでその文献をちょっと読み替えてですね、積み荷がその半分ぐらいだったと。そうすると4000トンぐらいの船で、これは木造船で現実に存在しましたね。例えば17世紀のオランダが持っていたプリンス・ウィレム号っていう船は、その復刻版が一回長崎オランダ村で作られて使われてましたけど、それはその後長崎オランダ村ってテーマパーク自体が閉園になった時にオランダに売られたそうですが、今の技術はもちろんある程度使ってるんですが、基本的には17世紀の船の復刻で大体そのぐらいのサイズです。だからまあ、古代でも作れたはずだと。だからその普通に大きい船か、その2倍ぐらいのとてつもなく大きい船かということに関しては今でも議論があります、ね、ただそれをほんのわずかな人の手助けを借りてスルスルと浸水させたと。だから何かですね、滑車とかウィンチをうまく組み合わせたですね、器具を使ったに違いないと思われます。あとその船のですね、一番底に溜まった水を汲み上げるのにですね、こういうふうに螺旋状にぐるぐると巻いたチューブを持った、でそれをくるくる回すと下から水が汲み上がってくるという、アルキメデスのポンプとも言えます。こういうポンプを使ったと、ね、さらには発明したというふうに書いている人もいます。でさらにはそれはアルキメデスがエジプトで発明したんだというふうに書いている
本もありまして、それがアルキメデスがあのエジプトにアレクサンドリアに行ったというですねことに関係する古代の唯一の証言です。それを信用するかどうかという問題になるわけですね。で、ローマとの戦争ではこの2つはもうお話ししました。投石機で石が雨あられと飛んできたと、クレーンで敵の船を吊り上げて、それで適当に釣り上げたところでパッと離すんで船は、ね、めちゃめちゃに壊れたと。もう一つ有名な話としては、太陽の光をなんかこう鏡とかで集めて敵の船を焼いたという話がありますが、これはあの物理的にどう考えても可能でないと。 でそれも比較的アクリキメレスの時代に近いですね、信用できる信頼性が高いと思われる資料に出てこなくて、ずっと時代が離れた資料になるとそういう話が出てくるので、これはどうも、作り話であろうと、ね、でこれはあの非常に有名な話なんですが、これが事実でないという点で今研究者の意見はほぼ一致しています。あとあのプラネタリウムなものを作るようなものを作ったと、だから太陽や星の運行を示すものを作ったとあのいうのがあってですね、これもあの具体的には何一つ分かっていないんです、ね、ただそういう話が残ってるんで何かを作ったということはどうも間違いないようです。で今度はですね、逸話というと何といってもアルキメデスは奇人変人であるということになってまして、ヘウレーカっていうのはあの普通言うあの分かったぞっていう意味のですね、あのギリシャ語のですね官僚系の一人称単数形なんですが、ね、だから分かったぞって訳せばいいと思うんですが、もちろんこれは西洋のいろんな言葉に入ってて、ユーリカとか、ね、あのユリーカっていうあの、まあ、文芸雑誌で、ね、聖堂社が出してる、あれもここから名前が来るわけで、もともとはアルキメデスだったのにと思うと、なんだかあの詩の雑誌ですから奇妙なんですが、これはあのどういう時かっていうと、あのヒエロン王が金の冠を作らせたと。冠って言っても自分が被るんじゃなくて神殿に奉納すると。自分の知性が大変順調であることを神様に感謝して、神様のために純金の冠を作って神殿に奉納する。だから当然自分で作れないから金細工師に頼むわけです。で当然金細工師っていうのは金をくすねるものなので、目方を測って金を渡すと。で、出来上がってきた見事な冠をもう一回目方を測って同じ目方であることを確認すると。でここまでは良かったんですが、後になってあの上は実は銀が混ざっていて、いやあの、ね、金の一部はくすねられたんだという噂が広がって、でそれで困ってしまったと。でその詳しいことは書いてないんですが、あの金と銀を合金にしますとね、あれやっぱりあの例えば18金と24金ってはっきり色違いますし、18金ってのは4分の3が金ですね。だからあの中に銀を繰り込んで外側で完全純金で覆ったんじゃないかと、ねね、思うんです。今日はついたですね、そういうことではないかと、ね、思うんです。そしたら割ってみりゃ分かるわけですけど、これはあのじゃあなんで割ってみなかったのかって、要するに一旦神殿に奉納してしまった以上そういうことは、ね、できないということだったんだろうと。だから壊さずにこのままでこれに銀が混ざってるかどうかわからないかとアルキメデスに相談したと、まあ、一応そういうことのようです。でアルキメデスはその問題を考えていたけど、いいアイデアが浮かばないので風呂に入りに行って、そこで自分の体が沈んで風呂に沈んで水があふれるのを見て、そこで素晴らしいアイデアを思いついて、でその時にヘウレーカ分かったぞと言って、で風呂って公衆浴場ですね。でそこから自宅までですね、服もあのつけずにですね走ったと。これがあのローマのヴィトルヴィウスの建築書っていうですね、あのに書かれてる話です。でその話の続きはどうかって、これが意外に大したことなくて、要するに容器にですね水を張ってこうやって冠をつけて、同じ目方の金をつけて、あのそれであの、うん、どれだけの水が溢れるか測ったっていうんですね。でそれで分かったって言うんですけど、そんなことなら風呂に入らなくたって分かりそうなもんですよね。でもう一つ、これやってみるとうまくいかないんです。なぜうまくいかないかって、ご存知のように水には表面張力ってのがあって、いっぱいだと思ってこうやってそこにまた入れるとそう簡単に溢れないんですね。で一回溢れ出しちゃうと、この勢いがついてジャジャジャって溢れちゃう。だから同じあの傘のものをですね、何回かあのそうやって測るとかなりあの溢れる水の量が違います。実験を繰り返すとですね、正確なデータを得ることは大変難しいことが分かります。あともう一つ言うと、なるべく正確にしようと思ったらですね、当然口が狭いですね容器を使った方がいいわけです、ね、ところがですね、冠ってこうなってる、そこにまた何かこう模様とかあるわけじゃん。でこういう形をしてて中が中空ですから、あんまり小さい容器に入らないわけですね。と当然口が広い容器だったら、こう入れた時のこの水位の、ね、上がり方で小さいから、その水量水位を正確に測ることは非常に困難です。
だから実際それできなかったんじゃないかと、ね、もちろんあの金錯しが大変大胆でね、ほとんど全部銀でね、金メッキだけしたやつだと銀と金って比重が2倍近く違います。だから同じ目方にすると体積が2倍近くになります。そこまで大胆なことをやってたらあるいはバレたかもしれませんけど、まあそこそこ金を使って銀を3割とかね、半分くらいだとそう大きくは体積が違わない、ね、でこれは変なんじゃないかっていうのは実はずっとあったんです。で実は古代 の, あの文献にはもう一つですね、ヴィトリウスほど有名な人じゃなくて全く無名な人の誰が作ったかわからない詩には全く違うやり方が書いてあります。でどういうことかっていうと、あの天秤を用意してですね、こうこっちに冠を吊るす、こっちに純金で吊るしてちょうど釣り合いにしておく。さあ両方ドッポンというね、大きい水槽を用意して水の中につけちゃうと、すると水に浸かると、これアルキメデスが証明したことですけど、どれだけ軽くなりますよね、ものが。それはあの別に水に浮かばないあの鉄とか金の塊でも少しは軽くなってるわけです、ね、ただあのそれがよりも目方が重いからやっぱり沈んじゃうわけですけど、どんだけ軽くなるかは体積に比例します、ね、あの重さじゃなくって、ね、だからもし銀冠に銀が混ぜてあると体積が大きいから余計軽くなるわけです。でもそれもわずかじゃないのかっていうと、重さの違いっていうのは天秤で測るの釣り合いで測れます。これはその表面張力があってその正確に測れないね、溢れる水の量よりはね、はるかにあの高い精度で測ることができます。なんで今の研究者はほとんど全員あの、まあ、風呂から飛び出したかどうかは別としてあのアルキメデスはあのヴィトリウスが言ってるように単純にドッポンとつけて溢れる水を測ったんじゃなくて、あの天秤で純金と冠を釣り合わせておいて水につけてその釣り合いが破れるかどうかを見たのであろうというふうに考えています。そうするとアルキメデスは風呂に入った時に水が溢れたのを見たんじゃなくて自分の体が軽くなったことに気がついたのだろうということになるんで、一応この話を救うこともできると、ね、その前半部分は、まあ、それもでも、うん、どこまで本当かというのはなかなかあのあまり話がよくできているだけにですね、創作の疑いもあの拭いきれないところがあります。あとはあのこれはプルタルコスがあのその例 の, ロ, あのローマの将軍マルケルスの伝記で、まあシラクサを攻めに行った時アルキメデスに偉い目にあったっていう話のところで、アルキメデスとはこんな人ですっていう話をちょっと書いてるんですね。それを見るとですね、試作に没頭すると風呂も入らないので召使いが無理やりこうやってあの風呂場へ引っ張ってって無理に風呂を使わせて、その後はまあ油を塗るわけですね。と油を塗るとこれ本当そこまであちょうどいいわって、それをこうやってこう指でですね、幾何学の図形をかけてずっと書いて考えてたと。あのどっちにしても非常にあの変わった人で、あの変人でですね、あの集中すると、まあ、それでいうとあのさっき の, あの最後に殺された時にですね、私の縁を乱すなと言ってローマ兵士を怒鳴りつけて殺されたという話なんかもこの、ね、戦場にあるわけです。ところが他方ではですね、ヒエロン王に非常に信任された有能技術者であると、ね、今の冠の問題は王様の依頼である。からこの一番下のはどういうことかっていうと、あのアルキメデスはこう言ったら、私に立つところは太陽、そうすれば地球を動かしてみせようと、ね、要するにテコの原理を使えばあの小さい力でも大きいものが動かせると。これをいつ言ったのかという話はいくあのこれが出てくるいくつかの資料によって少しずつ違います。少しずつ違うということはすでに怪しいということでもあるわけですが、一つはそのさっき言ったその、4000トンだか8000トンだかの巨大な船 を非常にあのたやすく浸水させた時にですね、そう言ったというのは、どちらにしてもそれは王様に対しての前でそういうことを言ったというようなことで、非常に王の信任が厚い信頼された技術者であったと。で、あのこの2つはよく考えるとですね、あんまり両立しない話で、いやそれだけ王様の努力が大きかったんだって解釈もできるかもしれないけど、やはりこの2つの逸話はあのそれぞれですね、あのやはりあの逸話を作る人があの自分の好みである、ね、あるアルキメデスの性格を創作するなり、あるいは拡大するなりして作ったんではないかと、ね、思われます。もう一つでプルタルコスはですね、アルキメデス の, その技術的著作、純粋に技術的な、要するに透析機の作り方みたいなやつですね、全くないことをアルキメデスはそういうことはくだらないと思ったから書かなかったんだというふうに書いてます。でもこれはやっぱり、まあ、いやどっちか哲学的なですね、あの傾向になったプルタルコスの価値観であって、アルキメデスがですね、例えば透析機を作ったりですね、あのプラネタリウムを作ったりする技術的なことが価値が低いと思ってたかどうかというのは、ね、あの断定できません。